はい、皆さんこんにちは。相対カナダのこうちゃんこと尾崎講師です。今日はですね、たった3つの〇〇の簡単な動作で、内臓から全身の歪みまで整える消化体ジャーテクニックということでお話をしていきたいと思います。まず今日のポイントですね。1つ目、体の歪みだけでなくて内臓にまで効果があります。2つ目、動心、これ検査法なんですけども、動きで全身の歪みをチェックします。3つ目、双方、これは自己整体法ですね。10秒もかからずできるたった3つの動き。4つ目です。瞬時に感じるエネルギーアップと内臓の改善状況。はい、これをですね、一つずつこれから解説をしていきたいと思います。まずですね、得られる効果ということなんです。これをするとどういうことが得られるか。まずですね、全身のですね、チャクラがありますね。7つチャクラってあるんですけども、そのチャクラがですね、瞬時に活性化するということが起きます。これはどういうことかというとね、チャクラというエネルギーの出入り口なんですけども、顎を使ってですね、この、第三の目って言われるですね、サードアイチャクラってその一番奥にあるですね、ちょうど頭のど真ん中にあるんですけど、消化体というところがあります。で、そこをですね、顎を使って刺激をして活性化するんですね。そうするとですね、免疫系だけではなくて、その細胞のミトコンドリア、これはエネルギーをですね、作るところはそこを刺激をして、エネルギーが瞬時にボンとアップするっていうことになります。これができるとですね、瞬時にいろんな痛みとかですね、そういうのがどんどん消えてですね、動きがスムーズになります。ですからどれだけうまくいったかっていうのは、そのビフォーエンドアフターの動きでわかるという仕組みになっております。また、あとですね、そのやった直後ですね、意識がものすごくパーッと明るくね、クリアになります。これ私よく経験するんですけども、やった直後にですね、目がブワッと開いたような感じっていうんですか、そういうことが自分で感じることができます。多分皆さんもですね、やり終わった後になんかわかんないけど、すごくすっきりした感じ、これは感じられると思います。それからですね、これは筋骨格系だけじゃなくて、動きだけじゃなくてですね、内臓にも実はものすごく効果があるんですが、それをですね、調べる方法はなかなか自分でやる方法はなかったんですけど、今回はですね、筋反射テストを使って、自分でやる筋反射テストを使って、大きな臓器2つをですね、確認、ビフォーエンドアフターで、どのくらいの調子が良くなったかということを確認できるようになります。はい。それじゃあですね、動詞について、やっていきたいと思います。これ検査法ですね。まずこれはですね、ビフォーエンドアフターということで、まず最初にやります。最初にやります。そして、最後に同じチェックをやって、どのくらい効果があったかということをですね、確認することができるんですね。ですね、これはこちらで説明しますので、皆さんどうぞご覧ください。はい、それではですね、動詞についてご説明をします。これはやる前とですね、やった後、本番やる前とやった後に動きをチェックして、どのくらい改善したかということを調べるわけですけども、今のようにですね、頭をまず前と後ろに倒してみて、どこら辺が突っ張るとかですね、突っ張らないとかということを、記憶していただきたいんですが、紙に書くのが一番いいと思います。やりづらい方をですね、書いて、方向を書いて、どのくらい、どこのあたりがね、痛かったかとか、そういうことをですね、紙に書いて記録をしとくと分かりやすいと思います。次はですね、首の左右倒しということで、これ首の側屈というふうにも呼べるんですけど、こんな形でですね、右と左に倒してみて、どこら辺かですね、突っ張ったり痛かったりする方向があれば、その方向とどこら辺が痛かったかね、どのくらいの痛みがあったかということを確認をして記録しておいてください。次はですね、ねじりをやってみます。首のねじりですね。これもですね、首を右にねじったり左にねじったりということで、ねじった時に突っ張るところ、ねじる方向はどっちが辛かったかと、そういうことを記録しておいていきたいと思います。次はですね、全身を使って前屈と、それから後屈をやってみます。で、これもですね、前に行った時どこが突っ張ったのか、特に後ろの方はですね、背中のどこら辺が突っ張るのか、後ろに行った時に首のあたりが突っ張るのか、あるいはですね、背中の真ん中あたりか、
それから腰のあたりなのかということをですね、確認をしながら動いていただいて、もし突っ張ったり痛かったりしたときは、そこをですね、記録をしていただくということになります。次はですね、左右に、側屈をするんですけども、ぐーっとですね、反対側の腕でですね、腰をぐーっと押して、で、その反対側の、今の場合はですね、左の腰を、背筋をずーっと突っ張って、その辺の突っ張り感とかですね、そういうところを調べてるわけですね。この場合は左の背筋ですね。今度は反対にぐっと左手でですね、右の腰に押して、右の背筋をですね、調べています。これはねじりなんですけども、手を前方にピッと伸ばして肘を曲げないでですね、置くと、これ左右の差が分かりやすいので、ぐっとねじったときに肘を曲げないでどこまで行くかと、どこまでねじれるかというところに注目をしていただきたいと思います。この時にですね、顔も一緒の方を向いて、で反対側もやってみると。これ明らかにですね、やりにくい方とやりやすい方が分かります。はい、次はですね、俗に横座りという方法なんですけども、これはですね、骨盤の、歪みをですね、知るためには一番やりやすいので、ちょっと、こんな感じですね。左右にですね、横座りをしてみるという形なんですけども、まずですね、片方に、この場合こちらですね、これは右の方にですね、腰を傾けて、左の方に、足を流すという格好ですね。この時にですね、両腕は、床に置かないでですね、ももの上にちょっと置いてほしいんです。そうするとですね、腰の感覚が分かりやすいということになります。今度は反対ですね。これは左のお尻をですね、ぐっと突き出して、足を右に流したという感じで、左という形で考えていただければありがたいと思います。で、やった時に突っ張ったり、つらかったりする方はどっちかなという感じで考えていただきたいと。はい、今度はですね、両膝倒しということなんですけども、ゆったりと寝てですね、で、膝を立てていきます。で、手を万歳の形にして、両膝と足首、くるぶしをくっつけてですね、ぐーっと、両膝同士をぐーっと倒していきます。これが右、はい、これが左という感じですね。で、これでどちらが、突っ張らないでやれるか、どちらがきつかったかとかですね、きつい方はですね、突っ張った方をですね、書いていただきたいというふうに思います。大の字になってですね、片方ずつ足をですね、ゆっくりですね、これはね、足の重さが分かるように5センチずつ上げるという方法なんですけども、これは左の足を上げたり、右の足を上げたりということで、上げるときですね、腹筋を使わずに、背筋と腰の感覚を聞くというふうにしていただくと、重さがですね、分かりやすいと思います。やってるときですね、腹筋を使っちゃうと分かりませんので、ぜひ腹筋の力を抜いて、しっかりゆっくりちょっとずつ足の重さがあるように、皆さんいかがだったでしょうか。これからですね、じゃあ実際の双方についてご説明をしたいと思います。こちらからどうぞ。はい、それでは双方についてね、ご説明したいと思います。早速ですね、これから、やりますけども、まずですね、用意するものは何もないんですけど、右手、それから左手です。で、右手の方はですね、使うのは人差し指と中指。で、左手の方は人差し指だけです。で、ちょっとですね、詳しくご説明しますけども、右手の2本を用意してですね、こんな形で少し、曲げていただいて、そっとですね、この一番、眉間の一番低いところ、鼻の一番低いところですね、鼻の付けの一番低いところと、に中指、そして、第3の目のあたりですね、人差し指をそっと置きます。こんな感じですね。それからですね、今度は左の方です。人差し指をですね、こんな感じで首の下の方からずっとこう持ち上げるとですね、ちょうど骨の高まりがあります。これ外後頭流イニオンっていうんですけども、ここにそっとやっぱりですね、指の先端をそっと当てて、これでセット完了ですね。もう一度お話をしますと、右手の方は中指をこの一番鼻の付けの低いところ、これをナディオンと言います。で、
この人差し指をですね、大体第三の目と呼ばれるところにくっつけて、で、左手の人差し指をですね、他の指が触れないように、外後頭葉イニオンに置きます。このセットした感じですね。これ、ハエが止まったくらいのですね、弱い感覚でやってください。そして、早速ですね、双方に入ります。双方はですね、顎を使います。一番最初に大きく2回、口を大きく開きます。これ2回ですね。だいたい4秒かけて開けて4秒かけて閉めるっていう感じなんですけども、次にですね、このセットしたままで、軽く口を開いて、下顎を左右に2回ずらします。こんな感じです。はい。2回両方ですね、左右2回ずらしたら今度は下顎を軽く前に突き出します。ちょっとですね、これは横から見ると分かりやすいんですけど、こんな感じで軽く口を開いて、ゆっくり戻します。で、最後にもう一回だけ大きく口を開きます。はい、これだけです。そしたら手を離して結構です。ですね、この手がですね、顎が動いてる間の時にこうずれないようにね、それから押し付けないように、そこを少し注意していただきたいと思います。終わります。はい、皆さんいかがだったでしょうか。こんな形でですね、瞬時に体が活性化すると、消化体を刺激して、免疫系とですね、ミトコンドリアの方はですね、エネルギーをボンと、エネルギーを上げるという、エネルギー産生をですね、エネルギーをこうどんどん上げるという、そういう働きをしていきます。ミトコンドリアが活性化するということですね。これをするのに全身のチャクラが全部こう開いていくというようなことをですね、やっております。はい、もう一つですね。もう一つは筋反射テストを使ってますので、実は先ほどやった筋反射テストで、足をですね、仰向けになって上げるときに、左の方が上げにくければ、それは腎臓系のちょっとですね、エネルギーが少し落ちてますよね。レベルが落ちてますよ。で、右の方がですね、上げにくい場合は、肝臓系が少しエネルギーが落ちてますよというようなことがわかるわけですね。ですからそれをですね、ビフォーで確認をしておいて、で、こうやって、自己生態法をやってですね、どのくらい改善されているかということをですね、確認することもできます。はい、こんな形で本当に万能エクササイズです。やりすぎということはないので、いつ、どのような時にやってもらっても構わないんですけども、そうですね、意識的にですね、ものすごくエキサイティングするようなことがなければ効果は持続するはずです。ですから、例えばものすごい例えば運動したとか、激しい運動をしたとかですね、あるいはものすごいエキサイティングななんですか、ディスカッションしたとかですね、ものすごい怒っちゃったとかですね、あとはやっぱり一番きついのは、やはりものすごいストレスがですね、かかったようなこと、後で起こったとか、そういうことがあると、そのバランスが全部崩れます。ですからまたそうなったらですね、消化体ジャーテクニックをやっていただいて、また元に戻すというようなことをしていただければ、これは全然ですね、時間もかからない。10秒かかりませんしね。やることも簡単です。双方で見せましたけども。やっていただくのは簡単なので、実は効果が分かりにくい。あれみたいな感じで。なので、こういうビフォーエンドアフターのですね、チェック法を用意したわけです。ただ時間がなければですね、そのままパッとやってですね、一番気になっている動きを試して、で、OK っていうことでですね、改善してるなっていうことが分かれば OK なんですけど、きちんと全身を、自己生態法のその効果をですね、知りたいのであれば、やはりきちんとですね、同心をしていただきたいと思います。以上です。
はい、今日もですね、長い時間視聴していただきまして本当にありがとうございました。こんな形でですね、心の歪み、体の歪みということで、皆さんにですね、それを整えるような役に立つ情報をどんどん提供していきたいと思います。ということで、興味がある方はですね、チャンネル登録といいねボタン、どうぞよろしくお願いいたします。次の動画をね、皆さんとお会いしたいと思います。よろしくお願いします。また今度、さようなら。